なんか変な共振してたみたいですね。だいたいこの辺のやり方がまずい。これは曲げを取ってない。それからさっき温度上がってたにもかかわらず止まってなかったのが今止まり始めてますね。以上ですね。はい。あれ、ランプ消えとる。タイマーで切れたみたいですね。もう一遍入れましょう。ほい。